あ、すごい。電池すごい長持ちだね。持ってきたバッテリー。すごい。ね、開けてんだ。立派ないびき。これますから。なんでしょうね。まさか犬とは思えないね。よっぽどの電車とかでガーって動きないと、この状態だったらね、さっきももう使ってたらあと30分ぐらいは大丈夫だった。へえ。すごい長持ち。したのどっかで。昨日充電しておいて。持ってきてるの？で、録画とかしなかったらそれこそ1000枚映せるやつ。すごいね。すごい容量だね。色に上がってる。目開けちゃってるんだけど。ごめんね。なんだこれ。なんだこれ。見てる。そして会場にはジョン・レノンが歌う「イマジン」が流れました。平和の祭典に集まったごめんね。メッセージを響かせます。うがうが出てたのに。びっくりするまたなかったなあれ。